はいどうも、チャクレイです。プロスペースやっていきましょう。というわけで今回はこちら。はい、というわけで本日はですね、 OB 第4弾排出最終日というところでこちらですね。はい、今回初めてとなる単発チャレンジ10連やっていきたいと思います。で、この単発チャレンジの後にですね、こちら必勝アリーナですね。はい、現在開催中の必勝アリーナの、まあ、最終ボーダー予想ですねのお話をしていきたいと思います。まあちょっとですね、事情がありまして、自分の順位の目標設定に関してもちょっと変更しようと思ってるので、ちょっとそのお話等々も後ほどしていきたいと思います。はい、じゃあまずこっちの単発チャレンジからやっていきましょう。まあこっちのね、10連 OB セレクションに関しては60連、回しまして、自チーム OB 確定まで、取っておりますと。で、まあ今現状 OB 第4弾で獲得しているのが、田淵選手と、あとはあとはですね、香取選手ですね。はい、ここの2枚と、自チーム確定の部分で、駒田選手っていう獲得内容になっております。はい、でまあこの OB の中でね、まあ、一番目玉になっているこの古田選手、まあ欲しいなというところではあるんですけれども、まあそのランダムの A ランク契約書から2枚ね、古田選手が出たりとかっていうところもありまして、ちょっと欲しくなっている部分はあるんですけれども、まあ、とりあえずまずはこの駒田選手の限界突破も進めていかないといけないというところで、まあ、今回のこの単発チャレンジでは駒田選手の A ランクをメインで狙っていきたいと思います。まあ、S ランクであればやっぱり古田さんが欲しいかなというところであるんですが、まあ、確率としてはこちらでも S ランクが出た場合は 50%、 A ランクが 30%、 B ランクが 20% で OB 選手が登場という感じになっております。はい、まあ、単発チャレンジだとそうですね、最近だと一番近くでやったのがベストナイトホルダー第1弾かなだと思うんですけれども、まあちょっとこの OB 第4弾でね、ぜひぜひちょっと OB S ランク引き当てたいと思います。いきましょう。まあでもなんだかんだベストナインタイトルホルダーセレクションの時も単発チャレンジで1枚 S が出てるので、まあ結構単発夢あるなと、やっぱりロマンが溢れるなというところですね。はい、ただまあ確率的にその A ランク確定っていうのもない状態ではあるので、まあそのリスクはもちろんありますよね。はい、さあ10連を引けば普通に A ランクが1枚をもらえるところを、それを捨てて 2.5% の勝負に挑んでおります。はい、まあただとりあえず今回は駒田選手の A ランクで本当に大満足できるんで、そこを狙っていきたい。単発でいきましょう。はい、バレンティン選手、ヤクルトでも本当に今年強そうですね。本当に青木選手の加入というか、まあ、復帰して打線にさらに厚みがね、生まれたんじゃないかなと思います。そしてバレンティン選手と山田選手の2人がしっかり結果を残して、あとは怪我人が帰ってくればというところだと思います。 A ランク以上確定きた。 S 回転カノは A ランク、大石選手、大石選手の A ランク出てたんだな。はい、初めて見ましたね。はい、写真かっこいいな。うん、大石選手もでもまあドラ1でね入って、なかなかこう多分思うような結果が、まあでも去年もそんなに成績は悪くなかったのか、まあ斎藤佑樹世代のドラフトの目玉でしたんでね、まあぜひ頑張ってほしいなと思います。はい、さあこれで今4発かな引いたと思うんで、5発目いきましょう。お願いいたします。はい、殿崎選手、アンダー24では大活躍した殿崎選手、次の侍は入ってくるのかな、どうなんでしょうね。3月に強化試合がある WBC 侍ジャパン、 WBC というか日本代表東京オリンピックに向けての戦いですけれども、さあ、はい、6枚目は T 岡田選手、7枚目いきましょう。よいしょ、厳しいですね、なかなか厳しい。はい、まあただ A ランクが1枚出てるんで、まあまあ確率的には別に悪くはないんですけれども、もう1枚 A ランクが出て、そこで駒田選手か古田選手かとか聞けると、おお来た、 A ランク以上来た来た来た。さあ、はい、まあ A ランクですね、駒田、おお来たー来たー、これはでかい、これはめちゃめちゃでかい、いやー嬉しい、これはでかい、これはでかい、うわーすごい確率を引いたと思うな、これやった、ありがとうございます。はい、
まあ、ランダムの OB A ランク契約書でも全然ね駒田選手引けなかったんで、いやーこれは嬉しい、これは非常に嬉しい。 A ランクの駒田選手の計画率は 0.2125%、 すごい確率引きましたね。はい、よかった、 OK、 8枚目で引きましたね、8枚目。はい、ということで、じゃあちょっとあともう2回だけいきますか。あと2回いきましょう。いやーでも駒田選手はでかい、やっぱ単発チャレンジ夢ありますね。まあ S ランクではないですけれども、まあ、実質もう本当に S ランクと同等の価値が個人的にはあると思ってるので、よし、はい、ということでラストいきましょう。ラスト1回、いやーよかったよかった、これは大勝利ですね。はい、まあそんなところで単発10発は以上でございました。はい、OK、 まあとりあえず本当に駒田選手の A ランクが1枚出たっていうところが非常に大きかったなという今回の単発チャレンジでございました。はい、ありがとうございます。で、こっちですね、必勝アリーナのお話なんですけれども、まあランキングボーダーに関しては多分日曜かなに1本動画を出していると思うんですけれども、まあ、そこからどう動いてきているのかっていうところの話ですね。で、まあ、最終ボーダーがどんな感じになるのかという予想をしていきたいと思います。はい、まずこちらですね。はい、もう1位の方がついに10億を突破というところで、おそらく必勝アリーナ史上、ナンバーワンのポイントになったんじゃないかなというふうに思います。いやすごいですね、10億はさすがに。はい、で20位争いですね、まあ、ここが非常に熾烈に毎回なるんですけれども、ここがですね、だいたい1日で4100万ちょいぐらい、動いてる感じになります。まあ、ちょっと実はこれ撮影が15時、まあ、今ちょうどこの撮ってるのが15時ぐらいなんですけども、まあ、データをまとめたのがちょっと15時よりも手前だったので、まあ、若干ちょっと変動はあると思うんですけれども、まあ、だいたい4100万ちょいぐらい、動いてる感じになっております。前日で比べるとですねっていう感じになっているので、まあ、ちょっとペース的には、20位は落ちてきている状態ではあるんですけれども、まあ、間違いなく最終日は上がると思います。はい、でも最終ボーダーの、まあ、予想としては、まあ、このペースでいくとだいたい3億7000万ちょいから、まあ、高く見積もっても、まあ、4億は届かないでしょうというところで、まあ、3億9000万台かなというふうには思います。はい、まあでも20位争いに関しては本当に毎回激しくなるので、これを逃すと調産か調産じゃなくなるかっていうところは非常に大きいと思うので、うん、まあまたちょっと伸びる可能性はあるかなと思ってます。はい、で、続いて100位ですね。100位が、今現状はこちら、はい、2億届かないぐらいですね、2億届いてないぐらいなんですけれども、まあだいたいペース的には3200万ちょい、3230万ぐらいかなのペースで動いております。はい、なので、まあ、目標値というか最終ボーダー予想としては2億3500万から、まあ、2億5000万届くか届かないかぐらいになるんじゃないかなという予想をしてます。はい、まあ、ちょっとこの辺も、まあ、100位はそんなに今回どうなんだろう、まあ、OB のランダム契約書の枚数とかの勝負になってくるので、まあ、実際どこまで熾烈になるのかっていうのはちょっと読めないところもあるんですけれども、まあ届いても2億5000万、まあ届かないかなというふうに思うので、まあ、ちょっと高く見積もっても2億5000万ぐらい、走っておけば余裕かなというふうには思いました。はい、で、続いて、500位ですね。500位がこちら、はい、今1億5000万ちょいぐらいなんですけれども、ペース的には、2350万ぐらい、1日で動いてる感じになります。はい、っていうところで考えていきますと、まあ、大体 1.8 億から、まあ、届いても2億、まあ、届かないだろうな、2億も届かないだろうなとは思ってるんですけれども、まあ、それぐらいの幅になるかなという予想をしております。はい、まあ、本当に最終日それぞれの順位がどこまで動くかっていうところになりますね。はい、で、まあ、ここですね、一番目指している方が多いってあろう1000位の順位なんですけれども、まあ、ここですね、やっぱりここが一番目指している方多いと思うんですけれども、前日で比べるとだいたい2370万ぐらい動いてる感じになってます。はい、なので、まあ、平日の割には結構やっぱ動いてるなという印象ではあるんですけれども、まあこのままのペースでいくとだいたい 1.7 億から、まあ、1.9 億、2億届かないぐらいに着地するんじゃないかなとは思ってますが、まあ、500位と1000位に関してはおそらく、まあ、今もだいぶ詰まってますけど、最終的にもかなり詰まっての終了になるんじゃないかなと思います。はい、
うん、まあでも繊維に関しては本当に目指してる方多いと思うんで、まあ、できるだけ余裕もっと走った方がいいかもしれませんね。はい、で2000円ですね。続いて2000円ですが、こちらが今9280万ぐらいなんですけれども、まあ、前日で比べると1280万ぐらいかな、動いてる感じになってます。はい、まあ、これはほぼペースずっと同じなんですけれども、まあ、最終着地としては1億ちょっと超えるぐらいになるかなというふうに思います。1億、まあ、5000万はいかないでしょうとは思うんですけれども、1億ちょいぐらい伸びる感じになりそうだなという予想をしております。はい、で、続いて3000位ですね。3000位が、今8000万ちょいぐらいなんですけれども、こちらが前日からの動き方としては1200万ぐらい、動いております。まあ、結構動いてるなという印象ではあったんですけれども、まあ、こちらに関しても、まあ、ペース的に考えていくと9200万から1億ぐらいの着地になるんじゃないかなと思います。はい、5000円は今ちょうど6000万ぐらいなんですけれども、まあ、ペース的には、780万ぐらいの動き幅になりますので、まあ、6100万ぐらいかな、まあ、そんなに動かず6100万ちょいぐらいで着地になるんじゃないかなと思っております。はい、まあ、そんな感じですね。まあ、1万円に関しても、まあ、ほぼ言うまでもないぐらいのペースでちょろちょろっと動いてる感じだと思うので、まあ、余裕を持って見ながら走れば大丈夫かなと思います。はい、というところでですね、今現状僕1558位というところにいまして、まあ、最終日と、まあ、今日の夜から最終日とかで、まあ、がっつりまくろうかなと思っていたんですけれども、ちょっと予定が崩れてしまいまして、まあ、ちょっと休養で、まあ、最終日の明日触れない可能性があるというところで、まあ、ちょっとね、まあ、本当やっぱり繊維張りたかったんですけれども、早めにちょっと撤退しておこうと思います。はい、で、まあ、ちょっともう無駄にエナジーを割ることもせず、こちらですね、はい、もう3000位っていうところに落ち着こうかなと思います。はい、まあ、2000位でもいいんですけれども、まあ、ここ25エナジー差しかないので、まあ、2000位滑り込めたら、まあ、それはそれで OK だし、まあ、3000位に着地できれば25エナジーだしという感じですね。まあ、単発一発分のエナジーを取り返せるかどうかというところにはなるぐらいかなっていう感じではありますけれども、まあでも今の数字的には、まあちょうど3000、じゃあ2000円に残れるか残れないかぐらいのところになりそうなので、まあ、ちょっとその辺は見ながらっていう感じにはなるんですけれども、ちょっと1000円争いからは撤退する予定でいます。まあ、ちょっともしかしたらスケジュールの変更で、ギリギリ間に合いそうであれば滑り込むかもしれませんが、ちょっと1日早めの撤退を一応今のところでは考えております。はい、まあ、そんな感じなところが個人的な報告でございます。まあ、ちょっと明日のランキング終わってからまた動画出しますので、まあ、そこで結果、改めて見ていただければというふうに思います。ただまあ動画としてもね、そのランダムで S ランク OB 契約書ってあるのも、まあ、それはそれで面白いなと思ったんで、まあ、今回はとりあえず駒田選手 A ランク1枚ゲットできましたし、まあ、この A ランク自治も OB 契約書っていうところと、まあ、あとは限界突破コーチでうまく取っていこうかなという感じです。はい、というわけで、まあ、今回ですね、 2017OB 第4弾の単発チャレンジ10発と必勝アリーナの最終ボーダー予想でございました。まあ、残り24時間切ってね、さらに熾烈になってくるかなと思うんですけれども、まあ、ぜひぜひね、ランキング走っている方は一緒に頑張っていきましょうというところで、今回の動画は以上になります。ご視聴いただきありがとうございました。あ、そういえば昨日のリーグはですね、実は1位で終わってました。はい、まあ、ちょっと自分も結果見れずに落ちたところでやっと確認できたんですけれども、はい、まあ、ちょっとまた今週もね、しっかり頑張っていきたいなと思っております。はい、というわけで、まあ、ぜひぜひね、これからプロスペースの動画楽しみだよ、ガンガンやってほしいという方はグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた次回のプロスペースの動画、生放送でお会いいたしましょう。さよなら。